よろしいですか。よろしくお願いします。発車します。おつかまりください。捕まってください。動画します。次は船堀小学校前、船堀小学校前でございます。発車します。おつかまりください。危険ですので、車内の移動はおやめください。次は船堀中組、船堀中組でございます。発車時の転倒事故が増えています。ご乗車になりましたら、お近くのつり革または手すりなどにおつかまりください。次は深夜橋でございます。発車します。おつかまりください。危険ですので、車内の移動はおやめください。次は船堀7丁目、船堀7丁目でございます。東京都からのお知らせです。悪質商法による高齢者の被害が急増しています。突然の訪問や電話などでセールにをつけたときは、すぐに計画を聞く。不安なときは、最寄りの消費生活センターに相談しましょう。発車します。おつかまりください。危険ですので、車内の移動はおやめください。本日も都営バスをご利用いただきありがとうございます。このバスは葛西駅前行きでございます。次は三角でございます。葛西図書館へおいでの方はこちらがメッセです。
内の路線バス、都電、都営地下鉄、日暮里・舎人ライナーをご利用できる東京都シルバーパスを購入することができます。詳しいことは都営交通お客様センター、電話03-38-5700または東京バス協会までお問い合わせください。バスが待ってから席をお立ちください。キャリアカー発車します。お捕まりください。危険ですので、車内の移動はおやめください。次は、葛西中学校前、葛西中学校前でございます。発車します。お捕まりください。危険ですので、車内の移動はおやめください。次は、長島町交差点。長島町交差点でございます。江戸川区葛西事務所、葛西健康サポートセンター。笑顔の家へおいでの方は、こちらが便利です。江戸川区からのお願いです。江戸川区では放置ゼロ、爽やか駅前まちづくりを目指しています。迷惑な違法駐車、放置自転車をなくすため、皆さんのご協力をお願いします。
ありがとうございました。次は葛西駅前、葛西駅前終点でございます。地下鉄東西線ご利用の方はお乗り換えです。お客様にお願いいたします。バス停での喫煙はご遠慮くださるようお願いいたします。ご乗車ありがとうございました。ご乗車ありがとうございました。葛西駅前終点でございます。皆さんありがとうございました。お忘れ物ございません。ご注意願います。西尾で亀戸駅前でございます。